本来はですね、あの神様ってあの神社に、三柱、まあ、三柱いると、三礼三拍一礼と、いうのはですね、まあ、本来の、参拝、方法だと。ちょっとあの人常識知らないんじゃないのみたいな白い目で見られるじゃないですか。はい、どうもチャネラー流です。はい、今日はですね、あの神社の別の参拝方法ということについて、お話ししたいと思います。はい、別の参拝方法ってなんだっていう話だと思うんですけど、まあ、私が言ってる参拝方法っていうのは、まあ、拝殿の前に行って、まあ二礼二拍手一礼っていうのがまあ一般的だと思うんですね。こう二回お礼して、で二拍手で、一礼で参拝する作法といいますか、まあ、これが一般的にこう知られている、作法だと思うんですけど、私もですね、あの一般的に神社にお参りする行く時は二礼二拍手一礼で、やることがまあほとんどです。で、まあ、なんでかっていうと、あのまあ、他に人がいた時に違うやり方でやると何あの人みたいな感じになるじゃないですか。なのでめんどくさいんで、二礼二拍手一礼で、あの合わせてやってます。で、果たしてこれがいいのかどうかっていう話はまあ、別としてですね、まあ、本来はと言いますか、本来は、まあ、でまあ神社にもよるんですけど、本来はですね、あの神様ってあの神社に三柱、まあ、三柱、砕けた言い方すると三人の神様がそれぞれ祀られてるんですね。はい、で、なんで、なので実はですね、もともとっていうと三人祀られてるっていうのは基本だった。まあ、これ神社によって違いますよ。神社によって違うんですけど、辿っていくと、辿っていくと、まあ、三柱なんですよ。なので本来の参拝方法っていうのはこの一人一人に一回ずつお礼するんですね。なんで3で1、2、3で、3拍手、3人に対して1個ずつってやって、最後に、頭を下げると、3礼3拍1礼と、いうのはですね、まあ、本来の、参拝、方法だと、私は思っております。ですが、まあその形、まあ、何とも言えないんですけど、そうですね、あの3礼3拍1礼っていうのが私はいいんじゃないかなというふうに感じております。なので今まではですね、僕まあいろんな神社に行っても、あの合わせて2礼200手1礼で、何ですかそれとか、ちょっとあの人常識知らないんじゃないのみたいな白い目で見られるじゃないですか。あの3礼3拍1礼でやると1個いいわよみたいな感じになるじゃないですか。なのでやってなかったんですけど、この動画で宣言します。僕これからは3礼3拍1礼で、まあ、心のままにですね、行きたいと思います。何の報告だっていう話なんですけど、一応ですね、まあ、そういうあの参拝のですね作法が、あります。日本のですね歴史をこう紐解いていくと、まあ、3礼3拍1礼というのがまあ基本だよという路線もあります。まあ、いろんなね、ところからまあこの神様が入ってきてですね、教えがいろいろあるわけなんですけども、まあ、それこそ、ね、最高神が一柱だっていうところもあれば、三柱三柱だっていうところもあれば、八百万ですね、あの800万と書いて八百万、たくさんの神様、すべてがもう神様ですよという捉え方もあって、日本ってまあいろんな、ものがですね、こう混ざってる国なんですね。なんですけど、まあ、僕とすればまあいろいろ回ってきて、まあ、どれがベターかなっていうと3礼3拍1礼かなと、思いますので、ちょっとですね、まあ、これからはそれでいこうと思います。はい、ちょっとわけのわからない報告動画みたいになってしまいましたが、ぜひですね、あなたも参考にしていただければ幸いでございます。はい、ということでチャネラー流でした。最後まで動画をご覧いただきありがとうございます。今 LINE で友達登録キャンペーンをやっております。友達登録していただくと、
不動明のパワー付き画像と私がアイスランドに行った時に出会った太古の神様からのメッセージをプレゼントしております。友達登録は QR コードを読み込んでいただくか詳細欄のリンクから友達登録していただきます。あなたの友達登録お待ちしてます。